あの時のカメラマン。そうだ、戦場カメラマン。あれ、鳥を撮りに来たんじゃなかったっけ。戦場で鳥を撮るカメラマンだ。それもしかしてチェ。ちょっといい、やっぱチェが使ってたカメラだ。それはやれない。これで看板してくれ。ん、その写真。あ、そうだ、アマンダなら無事だ。本当？あ、俺のところで怪我の治療をしてる。怪我したの？心配はいらない、足を折っただけだ。タバコある？うん、甘気か。あ、子供は吸っちゃいけない。チコ、奴らの積み荷がどこへ運ばれたか知らないか。積み荷ってどんな？質問を変えよう。奴らいつもどうやって積み荷を海岸からここまで運び上げてるんだ。うん、それならわかる。まずは港に着いた積み荷は橋気を使って湿地帯を登るんだ。その後バナナ園の先でジャングルトレインに積み替えられて、そこからは列車での移動になる。列車はここまで、コーヒー園の先にあるターミナルまで来ると、今度はトラックに積み替えられて山頂に向かうトンネルに消える。トンネルに消える？チコ、このトンネルの先に何があるんだ。誰も知らない、山に近づいた同士はいないから。あそこには守り神がいるんだ。守り神？巨大な化け物、バシリスコさ。蛇の王。見たんだ、あの辺りでたまたま野宿した時。明け方うとうとしてたら大きな物音がして、目を開けたら30バーラはある影が目の前を歩いてたんだ。大木みたいな足で。それはどこで？トンネル手前のターミナル。でも見たのはその1階だけ。なぜそんなところに？うん、姉ちゃんたちと喧嘩して。それでたまたま野宿か。そうだ、奴らの列車は今頃バシリスコがいたあたりに着いてるはずだ。ここからは遠いのか？遠くはない、コーヒー園を抜けて北に行ったところ。何を追ってるの？世界のバランスを危うく保っているもの、あるいは世界を危うく滅ぼすもの。ん？この辺りは奴らに占拠される以前から麻薬工場だったと聞いている。お前それを知ってたんだろ。いいさ、革命には金がいる。だが子供のお前は許せなかった。そうだよ、奴らが運搬に使ってるルートはもともと父さんたちが麻薬を運び出すために利用してたものだ。麻薬はアメリカに売りさばいて、それを軍資金に使ってたんだ。僕にはうまく内緒にしてるつもりだったみたいだけど。さっきの野宿の件はそういうことか。工場に忍び込んで何度か火をつけようとした。みんなで僕を子供扱いする、それが耐えられなかった。もう12なのに。でも結局はできなかった。チコ、大人になるということは自分で生き方を決めることだ。正しいことを貫くためには親や家族、故郷を捨てなければならないこともある。でも、もう父さんは、父さん。写真見てみろ。父さん。思い出だけは捨てるな、しまっとけ。チコ、ここを出たいか？出たいさ。俺たちのところに来い、お前の姉さんもいる。帰れない、もうみんなのところには。仲間の居場所を漏らしたのか。そうか、恥じることはない、誰も痛みには逆らえない。
じゃあ楽にしてやろう。さあ、自分を食いろ。よく狙え。お前は一人の男を殺すんだ。弾を無駄にしたが、命は無駄にするな。いいかチコ、お前はここで死んだ。わかるな。お前は新しい人間、オンブレ・ヌエボになった。その新しい命を俺にくれ。共に戦おう、小さな戦士。お前のデカさを見せてみろ。涙が枯れたら約束してほしい。でかくなるまでタバコは吸うな。それと、英雄の現実は伝説ほど格好よくはない。分かったよボス。スネークでいい。何これ。